こんにちは。今日のこの時間ではですね、あるブログの記事をもとに、夏の厳しい残暑とか、あと台風シーズンをどうやったら快適に、そして安全に乗り切れるのか、その家づくりの秘訣を一緒に見ていきたいと思います。この記事を書かれた岩田邦弘さんという方は、なんと30年間も住む人の健康寿命を伸ばして、ずっと豊かに暮らせる、そんな住まいづくりに取り組んでこられた、まさに家のプロなんですよね。さあ、どんなお話が聞けるんでしょうか。いやー、長い一日が終わって、やっと家に帰ってきたと思っても、ドアを開けた瞬間に、もわっとした熱気と湿気で全然くつろげない。なんてことありますよね。特に夏の終わりって疲れも溜まってますから、家が本当に心休まる場所じゃないと結構しんどいですよね。この心と体が喜ぶ暮らしよっていう言葉、これがブログの筆者であるスマイル設計士岩田さんのモットーなんです。ただ家っていう箱を作るんじゃなくて、そこに住む人の心と体が本当に気持ちいいなって喜ぶような暮らしを届けたい。そんな温かい思いがこの一言から伝わってきますよね。実はさっき言ったような夏のジメジメした不快感とか、これからやってくる台風への不安、こういう悩みってもしかしたら根本的な原因は意外なところにあるのかもしれないんです。それがこの家の基本性能。見た目とか間取りも大事ですけど、それだけじゃない家の本当の実力みたいな部分ですね。ここで改めて今回の情報の元になっている岩田邦之さんをご紹介しますね。彼はただの専門家というだけじゃなくて、大学で教えていた経験もありで、なんと30年間ずっと一貫して住む人の健康寿命を伸ばす家っていうのを追求してきた方なんです。彼のスマイルブログにはその長年の知識と経験、そして住む人への温かい思いがぎゅっと詰まってるんですよ。それでは、ここから本題に入っていきましょう。まず、最初の秘訣です。このうだるような残暑の中で、どうやって家を涼しく、そして快適に保つのか、そのメカニズムについて見ていきましょう。さて皆さん、断熱材って聞くとどんなイメージがありますか？やっぱり冬の寒さを防ぐためのものって考えている方がほとんどじゃないでしょうか。でも実は、その本当の力って夏にこそものすごく発揮されるんです。ここですっごくわかりやすい例えが出てきます。それが魔法瓶。冷たい飲み物を入れておくと時間が経ってもずっと冷たいままですよね。高機能な断熱材を使った家っていうのもこれと全く同じ原理なんですよ。まさにこのイメージです。高断熱住宅っていうのは一度エアコンでキンキンに冷やした快適な空気を家の外に逃がさない。家全体がまるで魔法瓶みたいになるっていうことなんですね。この比較を見るともうその差は一目瞭然ですよね。普通の家だとせっかく冷やした空気がどんどん外に逃げちゃうからエアコンはずーっとフル稼働。でも高断熱住宅ならほんの少しのエネルギーで家全体を快適に保てるんです。これってただ電気代が安くなるっていうだけじゃなくて、家の中のどこにいても温度差が少ないから体への負担もすごく軽くなるってことなんですよ。でも断熱だけじゃ十分じゃないんですね。そもそも夏の強烈な太陽の熱を家の中に入れないようにする工夫、この日射遮蔽っていうのがもう一つの重要な鍵になります。ここで大事なのがこの2つのアプローチです。一つは軒とかひさしみたいな昔ながらの日本の知恵で物理的に日陰を作ってあげること。そしてもう一つがローイー複層ガラスみたいな最新の技術ですね。これは特殊な膜で熱だけをカットしてくれる賢い窓ガラスなんです。この昔ながらの知恵と最新技術の組み合わせが夏の快適さを大きく変えてくれるんです。では次にちょっと視点を変えてみましょうか。夏の快適さの次は台風シーズンを安心して乗り切るための家の強さについてです。家の強さっていうと耐震等級っていうのはよく聞きますよね。でも実は台風みたいな強い風に対する基準もあるってことをご存知でしたか？それがこの台風等級です。建物がどれくらいの強い風に耐えられるかっていうのを示す国が定めた公式の基準なんですね。これを知っておくことが家を選ぶとき、
家を建てるときにものすごく重要になってくるんです。ここで大事なのは、等級1っていうのが法律で決められた最低限の基準だっていうことです。それに対して等級2はその 1.2 倍の強さを持つんですね。最近本当にこれまでに経験したことないみたいなものすごい台風が増えてますよね。そんな時代だからこそ、このプラスアルファの安心感が家族の命とか財産を守る上でめちゃくちゃ大きな意味を持つんです。そして風への対策と同じくらい、いやもしかしたらそれ以上に大事かもしれないのが雨への備えです。特に窓の周りとか普段は見えないところの防水処理がちょっとでも甘いと、そこからじわじわ雨水が入ってきて家の骨組みも腐らせちゃうことも。こういう地味な作業こそが家の寿命と家族の安心を長く守るための鍵になるんです。さて、暑さと嵐から家を守る方法を見てきましたけど、次は家の中の空気の質に注目してみましょう。一年中爽やかで気持ちのいい空気を保つ秘訣です。断熱性が高くて隙間の少ない高気密住宅だからこそ、この計画的な換気システムっていうのが絶対に必要になるんですね。室内の湿気とか汚れた空気を外に出して常に新鮮な空気を取り込む。まさに家の呼吸をコントロールするすごく大事な役割を担ってるんです。さらに、ここで注目したいのが、自然の素材が持ってるびっくりするような力です。例えば、無垢材のフローリング。これって、まるで生きてるみたいに、ジメジメしてるときは湿気を吸って、空気が乾燥してるときは、蓄えてた水分をふわっと出してくれる。まさに天然のエアコンみたいな、すごい湿度コントロール機能を持ってるんですよ。この組み合わせこそが理想の室内環境を作るための方程式なんですね。最新の換気システムっていう技術の力と無垢材が持っている自然の力。この2つがうまく手を取り合うことで、機械だけに頼らない1年を通して本当に心地よくて健康的な空気が生まれるわけです。さて、ここまで夏、台風、空気といろいろな視点から見てきましたが、これら全部を貫いている岩田さんの中心的な哲学がだんだん見えてきましたね。まさにこの一言につきます。見た目のデザインとかおしゃれな設備ももちろん素敵ですけど、毎日の気持ちいいなとか安心だなっていう感覚は、家の断熱性とか耐風性みたいな目に見えない基本性能によって支えられてるんですね。今回お話しした内容って、実は岩田さんのブログで語られているたくさんの知恵の本の入り口に過ぎないんです。もし今日のお話で、もっと知りたいなって感じてくれたなら、ぜひ一度スマイルブログを訪れてみてください。30年っていう経験に裏打ちされた深い知識と、何よりも住む人への温かい愛情が詰まった本当に価値のある情報があなたを待ってますよ。最後にブログからのこの問いかけで締めくくりたいと思います。見た目だけじゃなくて性能っていう土台から、あなたとそしてあなたの大切なご家族が本当に心から安心して暮らせる住まいについて、一度じっくり考えてみるのはいかがでしょうか。岩田さんのような専門家がきっとその旅の素晴らしいパートナーになってくれるかもしれません。